はい、ひみです。歴史列伝の見てて気づいたんですけど、織田信長は毛利を潰すと。ね。で、石見など、明智光秀にやるとね。取ったと。で、豊臣秀吉は毛利を潰してないんです。これは、信長の死後もそうなんですよね。天下統一軍の毛利と組んで。だから、本能寺になった時に、返した時に、毛利に言ったんじゃないかね。西田敏行の、とても秀吉やってましたよ、ね。毛利を、あと追いかけたりしなかったら、よく見計らうからな、天下取った後って、こういうセリフがね、ドラマに出てきてもいいんじゃないかと思いから、丹波亀山城を出た明智光秀と、夜に出て朝方着いたんだから京都に、かなり結構いい距離があったっていうね、ちょうどいいような、いい距離があったって、これで気づかれなかったんじゃないかっていうのかな。あと明智光秀が武田攻めをおめでとうございましたって言ったら、てめえが何したって蹴飛ばされたりしたんだけど、この時織田信長は長男に「待て」と、信長が来るまで待てと、最後のね、本家を、武田本家のところは信長、それを無視して信忠が行っちゃったもんで、それを喜んでるとみんな言ってんだけど、作家の先生の。それについてもやもやしたものがあって、そこを言いたいとこを突かれたってんで、明智光秀を叩いたんではないかと。ということです。